俺完成形でしょ。これ入れてる感じは別にそんなに。グローブね。あの紐の身分のついてる位置がこっちから横に行ってんすよ。これが、ね、今ここの斜めの縦になってる。座っていただいていいですか。写り的。じゃあ俺座る。すみません。それ言われた通りします。これさ、これ用に。このグローブって今商品の中では何パーセントの出来上がりですか。いやもう多分これ完成形でしょ。あ、もうそこまでいけた。はい。だって収まりいいっすもん。弾くのは腕の問題です。これ長年ショロさんのグローブを見てる身とすればまだ2割ぐらいかなと思ってしまわないけど2割のグローブやっぱ試合でいけないですよ。意見が、はあ、いやまあ元々はねあれがあるじゃないですか。あのグローブを知ってるからさ、はあ、確かに。だけど全然大丈夫。全然大丈夫です。小指どうですか。芯4つあるんです。そうっすね。なんか今これ入れてる感じは別にそんなに嫌じゃないんですけど、ね、あ、向こうかな。手袋あるかな。シビ用の手袋。シビ用、はい、あれだっす。これだって今年と一緒でしょ。ここまで収まるところまで来ないんですよ、はい、あやっぱちょっとこう動くんですよ。あれ こっちはいくらこっちの方が変だし練習では使ってるはずなんですよ。練習って量できるもう入れた瞬間が違うんだよ。これは使ってるんですけど浮くんですよ。どうやったらいいかな。しかしこんなに赤かったっけ。さすが。さすが。そうっすよね。ちょっとグローブの専用のカラーオイルっていうのを開発して、はい、でちょうど秋山さんのグラブが色がスーッと抜けてきたタイミングだったんで、ただただ単に色をつけるだけじゃなくって、はい、革を作る時の染料では。黒の皮とか赤の皮とか色あるじゃないですか、はい、その皮に色をつけるその染料を入れたカラークリーム。そうですね。だからすっごいもっと最初の時よりももっと綺麗になってるというか。全色あるんかってそうじゃないんで、逆にこれが色をしてくるとないっすね。うん、これはないんだけど。これ小指もうちょっと奥まで入るかな。なんか一回どうですか。これ4つで抜く。あ、抜く。うん。一回抜いてみる。一緒なんですけどね。入ってる位置。アイロンで広げるか、松井さんがいつも言うグリグリやるか。グリグリは結局戻ってきちゃうんですよ。一回ですね。だから紐の閉じ方変える。うんうん。はい、大丈夫。映ってるこれ大丈夫。それ動かないです。小指のこの力の伝わり方がまだちょっとチャラな感じ。なんかね横にこう逃げるんですよ。こうやってこういう風にこういう風に前に出るんですよ。中にこう巻き込んでこない。巻き込んでこない。まあ自分作り方もあるんですけど、グローブ作るの下手でね。いやいや。だから新しいのいけないんですよ。ああならないの分かってるから。通すな。あ、上に上がって一緒に。うん。それで一回止めてもらう。あと結構盲信的なんで。これって決めたらこれなんですよ。そこが多分一番大きいと思う。はい、まだ出てるっすけど。はい。差はありますね。なんだろうね、これだけでバチッて棒止まるもん。
ってことは小指に力入ってるとか閉じれてるってことですよね。今は閉じれてると思います。近い指が入ってるから入ってる感じがする。もうちょっと奥まで入ってほしい。やっぱそうっすね、やっぱここまでの方がいいですね。はい、ありがとうございます。これは練習用では作ってみたんですけど、ちょっとまた形は違うんですけど、あと松井さんの片付け、俺から付けたの？これ、いやこれもう上がってきてまんまなんで。これ小指とこきつすぎないですか？ここがきついのか。これかな。やっちゃっていいですか？松井さん。入り口がなんかね、もう一個分閉まってる感覚だったっす。はい。入ったことは分かったってこと？いやいや違うんです。あの形がちょっと違うんですか？うん。だからちょっと狭いかもしれない。縦広なんか4ちょっと横に欲しい。でこのまま吸ってこの入り口の通り入れたら小指にならない。今フラットに入れてる。小指2本で取りたい人間からするとここの時点でもうだいぶストレスがあるんです。はい、こういうわがままを言うんですよ。嫌なやつですね僕。どうしたらここから折れてるんですよ。うん、こっちっすよ。もうちょっと小指がクッと入ったら力もっと伝わるような感じですよ。だあと奥までボールが入んないのかな。ウェブの形が俺が悪いのかな。作り方自分の同じようにやっぱできないんですよね。いや取るってでもやっぱりね、あのグローブの革の硬さってやっぱり同じ革じゃないから硬さは出るよね。これはね、この辺がなんか硬いんですよ。だからなんだろう、閉じるときにすごい力がいるんですよ。はいはい、これは入ったときにペッとこうペッと収まるの。大丈夫です。これはすっごい力いるんで、力いるってことは取りに行くときに力むから入るか入んないかの勝負がしづらいんですよ。うん、取らなきゃいけないから、うん、こっちは入れればいいっていう、握らなくていい、握らなくていい、こうやってスッと入ったら閉じるっていう感じだから、スッて出せばそこにパチンって入る、パチンってこう落ちてくる感じ。どうやって取っても力がいらないんですよ。ここの感じなんですよね、この重さとか硬さを感じるのが。でもこれって多分こっちよりも深く入れてないと思うんですよね。うんうんうん、ってことはそこじゃないってことは革のとか紐の感じなんかな。紐っていうか。この紐ちょっとさらやか硬くなってる分、それもあるですね。まあ若干あるな。それもあります。あ、これなんかある。だけどまだ奥収まる、音悪いって、音が悪いってこっちと比べるとパスンと入る、タイムが悪いんですよ。なんでだろう。うん、いいか。まだちょっと動くあれですね、中が。もうちょっと収まってほしいんですよ。うん、こうやって収まってもいいなと思うんですけど。こっちに開いちゃうんですよ。顔にこっちに。これ送ってもらう前にこれびっちり締めてもらっていいですか？はい。あんまり僕遊びいらないんで。あれですかね。もう使っていって伸びた状態はいいけど、最初の時点のってこと。そうです。もうこの時点だと自分締めるのって結構なんですか。はいはい、やるんですけど買ったんですけど、これちょっと飽きすぎですか？こっちももう締めてもらって、はい、で使ってって伸びてくればもうそれで入るんですけど、はい、今できる、うん、いいですか。
この指の感覚ですか。人差し指。これはもうこうやってちょっと浮いてるのもね。結構伸びた。ビターだけ、ちょうどぐらい。指がくっつくぐらいですか。そうっすね。でもこうやって詰めても大丈夫です。こうやって詰めて詰まっても大丈夫です。でここを結構締めると、なんかこの前のこう締まる時のなんか余裕がなくなって、なんかこっちに出るってことですね。そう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 。な感じもあるスケッチですか。僕は外に開いてるよりもこっちに入る方が面白い。はいはいはい。OK です。まあどっちかというと。でもこれ多分この感じがふーってフラットになったら外にしか開かないんで、はいはい、ちょっと気持ちこの前身についてるかなって。松井さんちょっと入れて叩いてもらっていいですか。松井さん8時浮気した。グローブごとの心配してないですからね。ぜひ使ってください。うん、使うとしたら多分この2つぐらい。これはどれぐらい？これはあの最初だけ？最初のやつですね。使わないと。へえ、これすごい。これだけの大人を動かすって本当に面白いね。ありがたいっすよ。松井さんグローブ叩き持つと本当に危なく見えますね。え、なんか鬼に絡もうって感じ。転生物とか出てきそうですよ。ちょうどこの回し手がホテルのフロントなんで。あ、本当ですか。全然大丈夫です。まだ松井さんやん。ああ、ちょっと小指まだきついかな。いやいや、全然入ります。はい、やっぱこれ外なんですよ。はいはい、はい、こっち僕、中に欲しいですよ。多分これが、あ、これの方がいいです。このぐらい分かりましたよ、言ってる。グローブがね、この紐のリブのついてる位置がこっちから横に行ってるんですよ。これがね、今ここのね、斜めの縦に入ってるんですよ。そうすると閉じやすいんですよ。興味なかったですか。分かりやすいです。分かりやすいです。急にや、秋山さんが言いました。いや、だって質問が出るとわざわざ寄ってるから、ね、これに GoPro 喋るの恥ずかしいんですよ。毎年なんか新しいの言ってるじゃないですか、うん、毎年作ってもらって、今年も何個も作ってもらって、なんか申し訳ないよ、あんなにいっぱい。もっと遊びのある人間ならね、何かのタイミングでこう使えばいいんですけど、余裕ないんですよ。ありがとうございます。だんだんそのコンが良くなっていくだけやな、それは。どう見てもやっぱこっち向いてるじゃないですか。これはもう一番、今これがずっとシーズン使ったやつなんですけど、ありがとうございます、うん、完璧です。ちょっと生で出てる。あ、ハサミじゃ借りていいですか。これもう自分ので切っちゃってもいいですか。僕、長いのダメなんですよ。かっこ悪いんですよ、グローブ、僕の。なんかこう出てて、どっちか言うたら、でも今長くする人の方が多いけどな。長いことでいいことなんて僕は一個もないと思ってる。引っかかる可能性しかないんで。おっしゃる通り。翔さん、長くはもう他の選手のやつも全部切ったってください。ああ
誰も文句言わないですから。そうっすね。これ大島さんのだけ触りたくない。誰がどれだか分かんない。大島さんのだったし、これ。あ、でもまだ調整中のやつですね、これ。あ、そうっすね。大島さんせいじゃない。長いとね、顔の近くで撮りたいんですよ、僕、特にこっち側の時。紐ってね、意外とね、怖いですね、あの、映ってないんですけど、キラッと入ったり、って動くんですよね。そうすると、顔に当たってきたり、目とかで気になって思うんですよ。ちょっと短いのが好きって言い過ぎた分だけちょっと短く切りすぎましたね。みんな叩いたり結んだりするからちょっと自分も見たかな。いや違う違うね。いつも僕紐長いのダメだから。あんまかっこいいグラブじゃないんですよ。いや長い人長いですかね。だってこの辺とかまだ調整中っすもんね。まだ触ってないですね。上がってきたわ。完璧です。あれです。ああ。ちょっと近くなりました。いや、これの方がいいですね。これの方がやっぱ収まりがいいですね。うん。オッケーです。これで。はい。大丈夫です。ここちょっとバチって締めてもらいたいです。ここ隙間なくしで。オッケーです。わかりました。あとはもう自分で切る。はい、お願いします。すいません。はい。ありがとうございます。これはまだそこの段階まで行ってないです。これまで行ってない。オールスターの時に使うような技術ですよ、多分。もう20分回ってるってことは俺20分もいんの、やべえ。後ろがもう疲れてますね。怒られる。もういいぞっつって。あ、ね、これもんですそうなんですよ、時間が出るから。いつまでいいんだお前は。これは平のところがちょっと硬いですね。硬いですね。平ね。これ印刷っていうかプリントしてくれるとそういう感じになるんですか。いや、そういうわけじゃなくて、革自体にとか。そうですね。あ、まだ遊びません。うん。いや、でも外向いちゃうね。だからこっち向いて。いつか。はい。すいません。正社員が今切らしてる。いやいやいや。いやだってこのまま来ても自分で切りますから最後は。意外とこの辺が当たるんですよ。こうやって最初は絶対こんな寄せないですけど、こうやって取ったけどこうパッとやったらちょっと当たってます。取った取るの。そうそうそう、うん、これでも大学の時ですね、言われたの。顔だったと。まあなかなかここで現場で切るやつはいないから。
人のね、やらないことをやらないと。職人がグローブ、選手がそれ差し置いてるわけじゃないんですよ。長年、ね、ここで会議やってるけど、多分初めてだ。選手がここまでハサミ使ってる。これは多分いつでも戻せるんだ。ある程度。ありがとうございます。あー、まずく。すみません、長く。ああ、これもスッと入るようになってる。ありがとうございます。